その外観ですとか、それから車内ですね、それは実車と全く同じ形になっております。これグランクラスという車両ですね。後ほどあの車内もご覧いただけるようになっております。ここの真ん中の円筒だけではなくて、できる車椅子でそのまま入れるような形、あのバリアフリーの対応のシミュレーターにしている関係で若干コンパクトに、はい、まあ、なっております。もうちょっとなかなか車両の周りではですね、なかなか思ったようにいかないというものがありまして、で新しい車椅子を設置いたしました。で、ですね、まあ、今何かと合流の部分がありまして、その先がですね、今そういったお話なんかその辺にしておるんですけれども、ただ押すだけでは上がらないので、ちょっと右に回していただいて、そのままグッと上げていただくと思います。はい、これでもう今秋葉原に到着するってことなので、ちょっと今マークはないんですけど、一応停止位置がしっかり10っていうマークが本当はここにもある予定なので、まあ、停止位置を確認して扉を開けると、ドアが閉まります。ご注意ください。本当はあのこの、まあ、乗務カードっていう時刻の時刻表みたいなものを使ったりして、まあ、時間に正確に。運行を行うっていうのを学んでいただくシミュレーターになります。はい。